こんにちは、パーソナリティの佐々木です。私の第2回目はまた新潟からお届けします。タイトルは政治は地方から女が変えるということで、日本の東京中心、男中心の政治を変えていくのは地方、特にですね、女性の力だということで、今回は新潟にゆかりのある3人の女性をゲストに迎えてですね、お届けしたいと思います。まず衆議院議員の新潟県連代表の菊田真紀子さん、それから参議院議員の森裕子さん、それから地元の経済同友会の副代表を務められております片桐直美さんです。森裕子さんは今年の参議院選挙に出馬を予定されてますし、片桐直美さんもその前に行われる新潟県知事選の立候補の予定者というふうになっています。まさに今スタートしている生々しい現場からですね、どういうふうに政治を変えていったらいいのかというのを楽しくざっくばらんに皆さんと話したいと思います。ぜひ皆さんご視聴ください。よろしくお願いします。